私は旦那と妹に裏切られた。今まで介護お疲れ様。私たち幸せになるね。だって。私の今までの努力は何だったの？二人まとめて地獄に落ちればいいわ。私は医者の勇気と結婚している。勇気は高学歴な上に優しくて性格が良く、患者や職場の人たちからも人気があった。ぱっと見地味な感じだけど、それを上回るほどの包容力もあり、一緒にいて安心できる。私はこれといって優れたところもなく、恋愛経験も少ない。結婚する前は介護士として働いていた。そんな私が結婚できるなんて奇跡だった。妹がいなければ私は勇気と結婚できなかった。勇気との出会いは同じ病院で看護師をしている妹のレナからの紹介。レナは容姿もよく気配りができる子だった。昔から喧嘩をすることは少なく、私とすごく仲が良い。私たちの両親は交通事故で他界していて、今までレナと二人で協力しながら生きてきた。そんなレナだから紹介された時も安心して勇気と付き合い、結婚することができた。勇気と私を出会わせてくれたレナに感謝の気持ちでいっぱいだった。しかし彼と結婚するのには条件があった。それは勇気の父親、義父の介護だ。勇気の両親は離婚しており、義父と二人で暮らしてきたようだ。勇気が社会人になって家を出てから、義父が癌で倒れ、介護が必要になった。最初は施設に入れようとしたが、実家から離れたくないと言われたので、ホームヘルパーをお願いしていた。しかし、文句が多い義父を嫌がるヘルパーが多く、雇ってもすぐ辞めていく人が多くて困っているとのことだった。私は介護の仕事をしていた経験もあって、介護者から文句を言われることには慣れていた。何よりも勇気の力になりたいと思う気持ちの方が強く、心よく義父の介護を引き受け結婚した。勇気も、親父を任せられるのはミオしかいない。頼りにしてるよ。と言ってくれた。しかし、いくら慣れてるとはいえ、義父からの文句はひどいものだった。飯はまずいだの、ちゃんとやれだの、毎回言われるのはやっぱりつらい。その中でも、あのバカ息子が、あいつといると不幸になるぞ。と、勇気に対しての文句が特に多く、大好きな勇気のことを悪く言われるのはもっとつらかった。勇気は医者だから、病院に泊まり込みで仕事をすることが多く、ほとんど家に帰ってこない。勇気と妹は同じ病院だから、妹から、勇気さん今日もすごく忙しいみたいだよ、と定期的に連絡があった。勇気も仕事で頑張っているんだから、私も頑張らないと、と家事と介護を頑張った。それにしても、義父は文句も多いどころか、何かあればすぐ電話で私を呼んでくるのだ。そのため、友達との旅行や美容院にさえも行く時間がなかった。でも、勇気の実の父親だし、取り柄のない私を頼りにしてくれてる。それだけで頑張れた。だけど結婚してから数年経った頃、私に対する勇気の態度が変わったのだ。家に帰ってくるなり、私を見ると、お前だんだんブスになってきたな。そんな見た目じゃお前が俺の嫁だなんて恥ずかしいよ。レナちゃんは仕事で忙しくても綺麗にしてるぞ。レナちゃんを見習ったらどうだと、私とレナを差別するような発言をしてくるように。
勇気のためにと思って岐阜の介護を頑張っているのに、なんでこんなことを言われないといけないんだろうとショックを受けた。たまにしか旦那が帰ってこないことをいいことに、見た目に気を使ってなかった私が悪いんだ。そう自分を責めた。そして心のどこかで、旦那は私を頼りにしてくれてるし、私のためを思って言ってくれてるんだと思っていた。でもレナは違った。最近勇気の私に対する態度が変わったことをレナに伝えると、お姉ちゃんと私を比べるのは違う。お姉ちゃんも頑張ってるんだし、見た目のこともとやかく言われる筋合いないよ。勇気さん、最近病院の患者さんが増えてて、毎日バタバタしてて、休憩もろくに取れていないみたいで、ストレスが溜まってるんだと思う。それでお姉ちゃんにきつく当たってるんだろうね。でもお姉ちゃんに当たるのは最低だよ。みんな我慢して頑張ってるのは一緒なんだから。また何か言われたら私に愚痴ってね。いつでも聞くよ。そう言ってくれたのだ。それに、お姉ちゃんごめんね。私が勇気さんをお姉ちゃんに紹介しなければこんなことにはならなかったのに。そう言いながら妹は泣き出した。泣いてるレナを見ると私もつられて涙が出た。今まで我慢していた感情が一気にあふれ出したのか、しばらく涙が止まらなかった。でもレナは悪くない。私が勇気と結婚すると決めたんだから。これは私と勇気の問題だ。私はレナに全く責任はないよ。これは私と勇気の問題だから。でもありがとう。レナがいてくれるから私は頑張れるんだよ。それに私は大好きなレナがいてくれるだけで幸せなんだから。本当に？ありがとうお姉ちゃん。レナもありがとう。そう言ってお互い抱きしめ合い、家族の絆の強さを改めて痛感したのだった。レナに勇気のことを話してから、お姉ちゃん大丈夫？私も手伝うよ。とレナも岐阜の介護を手伝うようになった。定期的に勇気のことで連絡してくれる上に、岐阜のことを気にかけて私に連絡をくれる。私が一時体調を崩した時も、私の代わりに岐阜のところへ行ってお世話してくれたり、買い出しにも進んでいってくれた。それにレナは現役で看護師をやってるだけあって、とても頼りになる。だけど岐阜は相変わらずレナにも文句が多いみたいだった。お姉ちゃん、いつもあんなこと言われていたの？私がお姉ちゃんの立場だったら我慢できずに言い返してるよ。それにあの人勇気さんのこと嫌いみたいだし。はっきり聞こえないけど、たまに一人でブツブツ言ってて気味が悪いよ。勇気のたった一人のお父さんだからね。それにお父さんいつもそうやって勇気の文句言ってるけど、なんだかんだで勇気のこと大事な息子だと思ってるはずだよ。家族なんだから、きっと寂しいだけだと思うな。そうかな。なんか見てて怖いんだよね。直接文句言われる時の方がまだマシだよ。レナも仕事で疲れてるのに嫌な思いをさせている自分が情けなく、申し訳ない気持ちでいっぱいだった。ごめんねレナ。仕事で疲れてるのに無理しなくていいんだよ。何言ってるの。お姉ちゃんが辛い思いをしている方が私は嫌なの。全然へっちゃらだから。やっぱり家族っていいな。頼りになるし、誰よりも信用できると改めて実感した。お姉ちゃん、きつくなったらいつでも頼ってね。今までも二人で助け合って頑張ってきたでしょ。お姉ちゃんの辛そうな姿を見ていると、私まで辛くなっちゃうよ。お姉ちゃんには幸せになってほしい。
レナはそう言ってくれる。あれだけ嫌でつらかった岐阜の介護や勇気からの嫌味も、レナに全部吐き出すことで楽になっていった。いつものように朝から岐阜のお世話をしに、勇気の実家へ向かった。相変わらず岐阜は文句を言ってくるが、私はレナのおかげで岐阜の言葉が一切入ってこなかった。淡々と作業を終わらせ、夕方自宅へ戻ってすぐソファーに横になると、ついそのまま寝てしまったのだ。アラームをかけずに寝てしまったため、起きた時はもう翌日の昼頃だった。しまった、早く行かなきゃ。飛び起きて岐阜のもとへ向かう準備をしていると、携帯がせわしなくなっていることにやっと気がついた。勇気からだった。電話に出ると、おい、お前今の時間まで何してたんだと怒り狂った声。勇気の発狂した声が電話越しに響く。あんなに怒鳴る勇気は初めてだったから衝撃が走った。ごめん、昨日帰ってからそのまま寝ちゃってた。何かあったの？はあ、寝てただと？今朝親父の様子を見に実家へ帰ったら、親父がベッドから落ちて倒れていたんだ。その瞬間、私は全身の血の気が一気に引いた。嘘でしょ？昨日まで普通だったのに。すぐ病院まで来い。私は急いで病院へ向かった。しかし病院に着いた頃、岐阜はすでに亡くなっていたのだ。病室には病院の先生と勇気とレナがいた。勇気は私を見ると、お前のこと信用していたから親父のこと全部任せていたのに、お前のせいで親父は死んだ。お前のせいだ。そう言い放った。レナも、お姉ちゃん、一体何してたの？と幻滅したような表情で私を見ていた。私のせいだ。昨日私が岐阜の様子をちゃんと見ておけば。あの時すぐ帰らなければ。罪悪感でいっぱいになり、胸が張り裂けそうだった。岐阜の死因は心臓発作だった。岐阜は胸を締め付けられる痛みに耐えられず、ベッドから落ちてそのまま亡くなったとのことだ。私に向かって怒鳴り散らす勇気を見かねた先生は、がんを抱えた人は心臓発作を起こす可能性が高いと、息子のあなたは分かっていらしたのではないですか？ましてやお父さんの介護をされていた奥さんにそんな言い方はないでしょう。と軽く叱った。だけど勇気はそれを無視して、事実、親父は死んだんだ。俺のたった一人の家族だった。俺はお前を許さない。と言い放った。その勇気の隣にいるレナは顔をうつむいており、泣いているようだった。私は何も言えず、岐阜を見て、そのまま呆然と立ち尽くしていた。勇気から、お前のせいなんだから責任持って最後までやれ、と言われ、通夜、葬儀、四十九日法要の手続きから、岐阜が住んでいた実家の部屋の掃除や後片付けまでも私がすべてやることになった。通夜、葬儀の時、勇気は肩を震わせながらうつむいていた。たった一人の家族だったお父さんを亡くしたのだから当然だ。レナも病室にいた時と同じように顔をうつむいていた。私は二人のそんな姿を見てると涙が止まらず、ごめんなさい、ごめんなさい、と心の中でずっと謝った。そして四十九日法要の日、私は衝撃的な事実を知ることになる。義父の四十九日の法要が無事に終わると、私は勇気とレナに呼び出された。勇気とレナは明らかにニヤニヤとした表情で
こちらを見ている。何かと思えば、勇気から突然、もう親父もいなくなったことだし、お前のようなみすぼらしい嫁はいらない。レナと結婚するから離婚してくれ。そう言ったのだ。レナは勇気の隣でクスクス笑いながら、ありがとうお姉ちゃん。お姉ちゃんが介護を引き受けてくれたおかげだよ。今まで介護お疲れ様。私たち結婚して幸せになるからね。と私を嘲笑った。え？どういうことなの？私は二人の言っている意味がわからなかった。だから、親父が死んだから、お前いらないって言ってんの。お前は親父の世話係として結婚しただけだから。あんなクソじじいの介護、レナにさせるわけにはいかねえだろ。お姉ちゃんほんと真面目だよね。勇気さんと結婚してからどんどんやつれていくし、あのまま潰れられると困るから途中でレナが助けてあげたんだよ。でもこれでやっと勇気さんと結婚できる。早く離婚してね。そう、二人は私に岐阜の介護を押し付けるためわざと結婚させたのだ。私が家事や介護で疲れている間、勇気とレナは裏でこそこそ不倫していたことも初めて知った。病院の時の呆然としてるお姉ちゃん、すごく面白かったよ。笑いをこらえるのに必死だったんだから。病室の時、レナは顔をうつむいていた。泣いているんじゃなく、笑っていたのだ。通夜と葬儀も無事終わってほっとしたよ。レナとどんな結婚式にしようかいろいろ考えてたら、つい顔がにやけてしまって、表情隠すのに必死だったからな。その後の通夜と葬儀も肩を震わせて泣いていると思っていた勇気とレナは笑っていたことが分かった。信用していた勇気とレナに裏切られたことで、私はとてつもないショックを受けた。黙り込んでいる私に、勇気はさらに、お前のことは最初から好きでも何でもないから、離婚届、書いたらさっさと荷物まとめて出てってくれよな。レナは、次からあの家は私が住むんだから、住み始めた頃よりもきれいにしてよね。出てったら二度と俺たちの前にその不細工な面を見せるな。そう言い放ったのだ。私は、分かった。離婚届書いたらすぐ出ていく。そう返事をした。二人はこれでやっと結婚できると大喜びしていた。その日、私は離婚届を書いた後、部屋をきれいに掃除し、荷物をまとめて出て行った。その日はビジネスホテルに泊まり、翌日はアパートを契約してそこに移った。結婚前に貯金しておいてよかったと心の底から思った。あの二人、何も知らないで結婚するんだな。かわいそうだな、と私は一人になった瞬間、笑いが止まらなかった。3ヶ月後、私のもとにレナから電話があった。お姉ちゃん助けて。電話口からレナがいきなり泣き叫んだ。いやよ、もうあんたたちとは関係ないんだから連絡してこないで。私が冷たく言うと、お姉ちゃん、私たち姉妹でしょ。妹の私が困ってるんだから助けてよ、と言ってきた。私のこと騙してたくせに。勇気さんのお父さんが多額の借金を抱えていたこと、お姉ちゃん知ってたんじゃないの？その借金、私たちが背負うことになったんだけど。私は通夜葬儀などの手続きを済ませた後、岐阜が住んでいた部屋の片付けと掃除を一人でしていた。その時、岐阜が寝ていたベッドのマットレスの下からたくさんの借用書が出てきた。
義父は勇気を連帯保証人にしてたくさんのお金を借り、家賃収入を得るために不動産を購入していたようだった。しかし、せっかく購入した不動産になかなか居住者が入らず、そのまま維持費がかさむばかりで、そのことを義父は勇気に伝えていなかったらしい。息子が嫁に自分のことを押し付けたまま放置していたのだから、義父は借金のことをあえて教える必要はないと考えたのだろう。勇気に対する文句が絶えなかったのは、義父が自分の息子に借金を背負わせることを望んでいたからだった。そしてまんまと義父が持っていた不動産を目当てに、勇気はそのまま相続した。相続して3ヶ月経っているので、もう放棄はできない。結局、義父は亡くなってしまい、借金は勇気たちが背負うことになったけど、義父をないがしろにした勇気やレナの自業自得だ。電話口の声が勇気に変わる。なあ、ミオ、助けてくれ。今本当に大変なんだ。嫌です。離婚してくれって言ったのはあなたでしょ。私はそんなことご存知だと思ってました。よくそんなひどいこと言えるな。お前の妹も困ってるんだぞ。私は二人のことを信用してたのに、よくもまあ裏でこそこそ不倫してたわね。それぞれ慰謝料払ってもらうから。証拠もちゃんとあるんだからね。なんだって？実は四十九日法要の日、こっそり二人の声を携帯で録音していたのだった。勇気とレナに呼び出されたとき、明らかに二人の様子がおかしいと感じ、とっさに携帯のボイスレコーダーをオンにしたのだ。もうすでに弁護士に話を通してる。絶対にあんたたちのことを許さないから、もう二度と連絡してこないで。本来、おとなしい姿しか見てなかったからか、私の猛烈な怒りの前に、二人は何も言えなかったようで、電話を切った。あの後も何度か電話がかかってきたが、携帯番号を変え、妹とは縁を切った。二人は今頃、借金の返済に追われていることだろう。これで私は自由になった。今では新しい住まい、新しい職場、新しい友達にも恵まれた。新しい環境に慣れるまで大変だけど、充実した毎日で満足している。それに人に流されることもなく、自分の意思で考えて行動できるようにもなった。次の結婚相手は私がこの人、そう心に決めた人と結婚するんだ。